どうもこんにちは、4号ハウスのひげこいです。今回もご視聴いただきありがとうございます。今日は XC の1545っていうズームレンズについてご紹介していきたいと思います。このレンズはグーパスさんでお借りしたんですけど、結構気に入ってしまって2ヶ月ぐらい継続してレンタルをしてしまったレンズです。まず結論からお伝えしていきたいと思うんですけど、とても安くて便利なので1本持っていてもいいかなっていうふうに思えるぐらいすごく素晴らしいレンズです。 XF レンズと比べるとめちゃくちゃいい写りっていう風な印象ではないんですけど、それでも結構気に入ってしまって、ズームレンズが苦手な僕でも楽しめるサイズ感ですごくいいレンズだなと思いました。この XC レンズは、XE4 のキットレンズとしても販売されているんですけど、正直キットレンズを買っておいてもよかったなというふうに思いました。僕はボディだけ買ってしまったんですけど、少しだけ後悔しているなというところです。あとはラフな旅行とか1本でも全然楽しめるんじゃないかなというふうに思っています。それでは詳しく紹介していきたいと思います。では行ってみましょう。富士フイルムのレンズはミラーレスの X シリーズについては XF レンズと XC レンズっていうのがあるんですけど、その大きな違いっていうところについて僕自身知らないところとか分かっているようで分かっていなかった部分もあるので、ちょっと紹介していきたいと思います。まず写りは結構もちろん違うところではあるんですけど、解像感とかその辺が XF レンズは結構カリッとしたり、すごい描写力が高かったりするんですけど、XC レンズはちょっと甘い写りとかあんまりその解像感が高くなかったりとか、印象としてはそういうのもあったりするんですけど、それ以外の点で言うと大きな違いは外装がプラスチックっていうところですね。 XF レンズはこんな感じで金属製になってて、マウント部分とかレンズキャップとかも結構かっこよく作られていたりするんですけど、この XC レンズこっちはこの外装が全体的にプラスチックになっていて、このマウント部分ここもプラスチックなんですよね。この他の他社製のマキエレンズとかそういった安く作られているレンズっていうのは多々あるんですけど、そういったレンズでもこのマウント部分はプラだったりするんですよね。ここは結構安いレンズの特徴として挙げられるところではあると思うんですけど、 XC レンズもそういった作りになってます。あとレンズキャップの裏側の裏のキャップなんですけど、これも、これレンタルなんでグーパスさんがこの黒いかっこいいタイプをつけてくださってるんですけど、実際は、透明半透明かな、白っぽい感じの半透明のこのキャップがついていて、初めて見た時はちょっとダサいなって正直思いましたね。若干安っぽいなっていう印象を受けました。その辺の外観の違いとかあったりするんですけど、他の点で言うとここの絞り感ですね。この絞りを変更するここのリングがないなので、この絞り感がないっていうところについての問題点は、富士フイルムユーザーさんっていうのはこの絞り感が結構この気持ちいい感じがあって、これを操作しながら撮影するのが好きっていう方も結構いらっしゃると思うんですけど、それができないっていうところが一つ問題点としてあるんですけど、こっちの XC レンズが絞り感がなくてどうやって操作するかっていうと、例えば XE4 の場合だったらここにダイヤルがあるんですけど、ここのダイヤルをこうくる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 回して絞りを変更することができます。でこれが絞りに合ってない場合はここ1回押すと絞りに、ここが今変更できないようになってるんですけど、ここ1回押すと絞りを変更できるように変わったりするので、こういった使い方をするようになります。この絞りリング、絞り感があるかないかっていうところが良いか悪いかっていうところは結構好みになってくるかなとは思うんですけど、個人的にはやっぱり絞り感はあった方がいいかなと思います。ただ実際絞り感がなくてグリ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 ここを回しながら絞りを変更するっていうのを経験してみると、実際に体験してみると意外と問題ないなっていうふうにも思いましたし、絞り感があるとこの絞りを左手を使って絞りを変更しないといけないんですけど、その操作が必要ないというのは意外とメリットがあるんですよね。自分の子供を取ってる時とかって左手に物を持ったり左手に抱っこしながらこうやって取ったり、次男を抱っこして、長男を取るとか、そういったこともやっぱりあるんですけど、そういう時ってこの絞りをこう変更できないんですよね。だからその時には右手だけでこうやって操作しながらF 値を変えて、そういうのをやりやすいんで、意外と便利かなというふうに思いました。なんかここにあった方がかっこいいなっていう風な印象は持ってたんですけど、正直そこまで、使ってみると気にするほどのことではないかなっていうふうに思いました。なのでそこは結構受け入れられる人の方が多いんじゃないかなと思ったりしてますね。であとは今もうこうやって出ちゃってるんで分かりやすいんですけど、このズームレンズが電動ズームなんですよね。オフにするとこういった形になるんですけど、オンにすると
こう伸びるんですよね。こういうズームレンズっていうのはコンデジとかに内蔵されているズームレンズとかと一緒の作りかなと思うんですけど、僕他のズームレンズ持ってないんでちょっと説明が難しいんですけど、こう自分で回して伸ばすみたいな、こう勝手に伸びないんですよね。で元からもっとでかくて、これをこう回したらレンズ自体が長くなっていくっていうタイプが多いかなと思うんですけど、これの場合はこういう動きをします。これがいいか悪いかっていうところは結構あるかなと思うんですけど、使ってない時はかなりコンパクトに収納されるのがメリット。使ってる時はもう常にこの状態ですね。だから結構、動きがちょっといまいちなのと、はっきり言ってしまうと、ちょっとだけダサいかなっていう風な印象はあります。電動ズームのデメリットなんですけど、メリットはこのコンパクトなところ、コンパクトに収納できるっていうメリットはあるんですけど、ズームをした時にここがパッと見分かんないんですよね。どんぐらい動いてるかとか、ここに多分他のズームレンズって何ミリとかそういうメモリがついてると思うんですけど、それがないのでこれが分かりづらいので、ここのメーターみたいなのあるんですけど、これを見ながら今どれぐらいズームされてるかっていうのをチェックしないといけないので、これがすごく分かりづらいですねっていう違いかな。 XF と XC レンズの違いはそういう違いがあるので、チープさっていうところですかね、一番の違いは。そんな感じです。次はスペックですね。スペックは軽く、読み上げていく感じになるんですけど、焦点距離はズームをしない時は15mm で、ズームをした時は 45mm までの範囲をカバーしてくれるズームレンズです。でこの 15mm から 45mm っていうのは APS-C なので、フルサイズ換算すると 22.5mm から 67.5mm っていう感じで、広角からそこそこポートレートまで撮れるかなっていう風な印象ですね。絞り F 値が 3.5 から 5.6 なので、ボケ感とかはちょっと楽しみづらいレンズかなという印象です。最短撮影距離は13センチから35センチ、望遠側でも35センチまで寄れるっていうのは結構いい感じのレンズじゃないかなと思います。で重さはかなり軽くて 135g ですね。この XE4 との組み合わせはすごい軽いんですけど 499g っていうことで 500g を切るんですよね。やっぱり軽いのが一番いいんですよね、個人的には。で手ブレ補正は3段分ついてます。3段分ついてるということで、この XE4 はボディ内手ブレ補正はついてないんですけど、この組み合わせで使うと結構 Vlog とかも撮りやすいっていうのは XC レンズの方に手ブレ補正がついているからですね。スペックについてはそんな感じです。ここまでのお話でちょいちょい出してきてしまってるんですけど、操作性についてまとめると、絞り感についてはなくても意外と困らなかったなっていう風な印象で、ここの絞り感の操作はここのグリグリを使うんですけど、これが右手で片手で操作できるっていうのもメリットかなと思うので、子供を撮る時には結構いい感じかなと思ってます。で、電動ズームなのでどれぐらいズームしてるかどうかがパッと見わからないというところはデメリットなんですけど、こうやってしまうと結構このコンパクトになるので、そこの点は気に入っています。手ブレ補正については3段分なんですけど、効くかなっていうぐらいです。ぶっちゃけめちゃめちゃ効くわけではないので、正直スマホの方が手ブレ補正に関しては効くかなと思います。ただこのフィルムシミュレーションをこのラフに使えるというのと、あとボケ感をすぐ簡単にこうやって楽しめるっていうところはかなりの利点だと思うので、そういった使い方をしたいという方にとってはかなりこの手ブレ補正はいいんじゃないかなと思います。今この XT4 っていうこのカメラで動画を撮ってるんですけど、この動画を撮っているカメラで息子の次男の発表会でも使ったことがあるんですけど、その時手持ちでずっとこうやってたんですよね。で XT4 は、ボディ内手ブレ補正がついてて、でこのレンズの方にも手ブレ補正がついているので、めちゃくちゃ手ブレ補正効いたんですよね。 XT4 はちょっと重ためのカメラではあるんですけど、 XC レンズが 135g だったかな、 135g なので、めちゃくちゃコンパクトで軽くて、5分ぐらいの出番しかないんで、やっぱり5分を何回かやるとかいうそういった出番だったんで、もう全然手持ちで持ってても余裕で、ズームは実際その 45mm までしかできないんであんまり大したことないんですけど、4K で撮っとけば後からどうにでもなるんで、 4K で撮っといてフル HD にクロップして、クロップというかそのフル HD の範囲だけ使っても息子が結構ズーム
というか拡大されて動画の切り出すことができるので、そういった使い方をするんだったら全然このレンズめちゃくちゃ解像感も高く感じましたし、すごくいいんじゃないかなと思います。発表会ぐらいだったら結構もうスマホで撮ってるお父さんお母さんとかも多かったんですけど、その中でもやっぱ三脚とか持っていくと目立つじゃないですか。なのでそういった時に動画を手持ちで撮影できるっていうのはすごくいいかなというふうに思いました。で、その 4K をフル HD に変換してというかちょっと小さくして使うということに抵抗がある方もいらっしゃるかなと思うんですけど、僕の場合だったら動画って正直見てねとか家族とかおばあちゃんおじいちゃんおばあちゃんとかと共有するためのアプリがあるんですけど、そういったところでしか使わないんですよね。なので自分で見返すこととか、こういう動画 YouTube の動画でちょっと差し込んだりはするんですけど、その発表会とかの動画って絶対こういう動画に使わないじゃないですか。だからそういった面もあるので、見てねとかで見る分だったら全然問題ないのでフル HD に変えたんですけど、全然すごいいい感じだったなと思いました。ちょっと操作性の話からちょっとずれてしまったんですけど、手ブレ補正の話としてはそんな感じです。であと写りなんですけど、やっぱ悪くはないんですけど、ちょっと XF レンズの方がいいのは間違いないかなと思います。柔らかい感じの印象が好きっていう方は結構おすすめかなと思うんですけど、そういった方以外のカリッとした写りとか、もう背景めっちゃぼかしたいとか、そういった方にとってはちょっと物足らなさは感じると思うので、ラフにこれ1本だけで楽しむことが目的とか、写りじゃないところに目的を持って楽しめる方っていう方にはおすすめかなと思います。で正直なところ F 値はやっぱり微妙なので、ぼかせないっていうところはあるんですけど、寄ればぼかせるとは言っても他のレンズに比べるとやっぱり正直ぼかしは苦手なところであるかなと思います。ふわっとした柔らかい写りとか、その点に関してはちょっとオレンジ寄りの色味になるようなフィルターとかソフトフィルターとか、そういうのを組み合わせて僕は使ったりしたんですけど、その時にかなり良かったんですよね。そういったフィルターを使った動画とか写真を後から見返すと、コンパクトフィルムカメラとか結構好きなんですけど、そういったカメラで撮っているかのような感覚になって、結構これはいい組み合わせかなというふうに思いました。最後にまとめなんですけど、写真だけだったらやっぱりちょっと物足らなさは感じるかなというふうに思いますので、動画も組み合わせて撮りたいっていう方、そういった方にはおすすめかなと思います。富士フイルムってフィルムシミュレーションが特徴であるとは思うんですけど、そのフィルムシミュレーションを使った動画を簡単にラフに軽く撮れるっていうのはすごくおすすめポイントだと思いますので、特に XE4 との組み合わせはおすすめかなと思います。でどういった方におすすめかというと、古参を撮ったり、あとは旅行とかで1本だけで済ませたいという方におすすめですね。であとは僕ズームレンズってあんまりというかもう全く興味なかったんですけど、正直、そういった方にとってズームレンズの印象をガラリと変えてくれるようなレンズだなと僕は思いました。やっぱりズームレンズって大きくて重たくて扱いづらい印象があったかなと思うんですけど、僕にとってはそういったもうそれだけで持ち出さない可能性があるレンズになってしまうので、このズームレンズでここまでコンパクトで、他にもコンパクトなズームレンズっていっぱいあると思うんですけど、その中でもやっぱりこの手ブレ補正がついててズームもできるっていうこのレンズはめちゃくちゃいいなと思いました。正直欲しいなとは思ったんですけど、今ちょっとまだ悩んでるところですね。で最初にも言ったんですけど、本当に今この個別で買うっていうのは正直ちょっと迷うんですけど、 XE4 との組み合わせに関しては本当におすすめなので、別の動画も撮ってるんで見ていただければなとは思うんですけど、 XE4 はこのキットレンズがこの XC1545 なんで、キットレンズになると確か12万から13万円ぐらいにはなったと思うんですけど、その組み合わせを最初から買っておいてもよかったなというか、買っておけばよかったなというふうにそこだけはちょっと後悔してます。このレンズ単体で後から買うかなっていうとちょっと迷うところではあるので、本当に最初から買っておけばよかったなと思いました。それぐらい結構悩むレンズですし、おすすめできるレンズかなと思います。それでは今回は XC1545 っていうこのレンズをXC レンズ初めてレビューしてみたんですけど、いかがでしたでしょうか。意外と正直ここまで熱く語れると思わなかったので、このいいなっていう気持ちが伝われば嬉しいなと思います。次は、富士フイルムの動画になるかフィルムの動画になるかは分かんないんですけど、またもしよかったら見に来ていただければ嬉しいなと思います。それでは今回もご視聴ありがとうございました。ではまた。